り作るマサラボのセンスブルです。さあ今回は数学両方の旅、静岡大学編、史上最短ということでですね、今回の問題はなんと多分おそらく一番短い動画になります。でも見る限りなんだか難しそうじゃないですか。例えばこの積分解こうと思っても解きづらいかもしれない、パスラボの積分全パターンを見たんだけどなっていう方もいると思います。実はですね、こういう一見難しそうに見えてサクッと終わる問題、普通に東大とか京大にも出てますからね。はい、ということでぜひですね、サクッと行きたいんですが、せっかくねやっぱ数学両方のためですから、静岡に関する何かを言いたい。実は僕は東大 D2 に向かって進学振り分けでね、トップ10に入って医学部医学科に行ったんですけれども、実際そのトップ10の中の10人の中にですね、静岡県の公立高校の子がいたんですよ。女の子なんですけど、彼女ねめっちゃお茶が好きでした。はい、それだけです。だけど給食って学校かなんかにお茶が出るなんか水道があるかなんか分からないですけど、なんか言っててめちゃめちゃお茶の消費量多いんだなっていうイメージです。ごめんなさい、静岡の方好きです。はい、ということで早速やっていきましょう。レッツゴー。はい、ということでまずこいつなんですが、 OK 何でも言いますよ。なんで難しく思えるかっていうと、この積分が一見解けないからなんです。 OK だって例えばね、積分全パターンぜひ見てほしいんですが、もうこれだったらわかるじゃないですか。はい、正の x イコールタンジェントでチャンしますやつだとね、わかるんですけれども、でまだね、じゃあ例えばこれもわかると思います。 x、 これもね、ああまあ時間積分だ。じゃあ x の2乗は、はい、これだったらどうですか。はい、言うたら 1-1 プラス x 2乗分の1にしたら、またさっきと同じになりますよ。言うたらここが2とかね、1とか、もしかしたら3とかもできるかもしれませんが、 2n ってなってる時にちょっときついんですよ、やっぱり N が入ってると。で、11月の東大オープン、10月末の河合塾の東大オープン受けた方は分かると思うんですが、第6問とかまさにこんな感じだったと思います。 OK、 そのあった時に不等式ですよ。 OK、 不等式、積分解きにくい、じゃあダメだじゃなくて、積分の不等式は解かなくていいんです、これ。 OK、 はい、行きましょう。まずどうやって考えるかっていうと、0から x が1までの範囲ですね。まずここ見た時に積分の問題じゃないんです。積分の中身を不等式評価するっていう問題なんです。つまり、はい、こうなってますけれども、 x が1から0ですよね。分母に注目しましょう。もし x が0だったらこうなりませんか。 1+x の2乗っていうのが1になればいいですよね。 OK、 逆に、例えばね、いろんなパターンありますけれども、ここを、こうやって囲ってもいいですし、別に0以上としてもいいです。ただ今回ここは関係ないんですけれども、実はこの x の、はい、範囲からこういうことが分かりました。じゃあ何をやるかっていうと、不等式作ったらどっちも0から1のインテグラルを洋服を着させてあげればいいと。つまりこうなるわけね。はい、こいつ、これは簡単じゃないですか。積分すると、はい、01ってことは 2n プラス1分の1でフィニッシュになりましたということでございますね。言ったでしょ、そんなに難しくないんですよ。ただ何度も言うけど、難関ないほど解けない積分出されます。 OK、 解けない積分が出した時に、例えば東大オープンだったのはこれだけじゃなくて、もう一つなんか別の積分があって、それを足し算とか引き算したらめっちゃ簡単な形になりました。だから積分の全化式で表せますよとか。 OK、 だから基本的に逆に言うと、パスラボの積分全パターン解説に載ってる積分があれば、もうあれで 99.9% も完成されてます、網羅されてます。あれ以外のが出たらこういう工夫をしなきゃいけないんだって覚えておけばもう OK ですからね。はい、ということで静岡大学の問題でした。ぜひね、数学両方の旅、今中部で、次とも名古屋ぐらいだと思うんですけれどもね、ぜひ皆さん、名古屋とか美味しい食べ物とかあれば教えてください。はい、ということでお疲れ様でした。バイバイ。